エンジョイパチンコライフ。どうも川村です、今回はですね、群馬県太田市にあります PS ブランド太田店にやってまいりました。スロットスタイルということで、ルールがこんな感じですざっくりとこんな感じです。あのね、一応5時間実践なんですけども、なんでこんな感じかというとですね、あの世の中にはですね、50枚貸しだったり47枚貸しだったりといろいろあってですね、枚数のことを言うといや違うんだよとかって言われたりとかするので、こんな感じです。で、あれさ、前回何言ったっけ。前回、あ、テラフォーマーズを打っただよね。で、多分ね、スロットスタイルっていう番組で僕はまともな立ち回りをしたことがありません。あの、打ったことがないような棋士を打って、で、自分で納得した上で、まあ、勝った負けたをやるわけですけども、今回もそうしようかと思いますじゃないと動画のこの世界の中で、あのバジリスク絆とかね、ハーデスとか、凱旋とか、もう結構打つ機種、ピックアップされる機種が決まってきちゃってると思うんで、なるべくあまり動画で扱われないような機種を打っていこうかなと思いますんで、早速店内に入ってみたいと思います。さて、何を僕は打ったことがないんでしょうか結構ね、他の番組で打つ機会があったりするので、あ、ルパンは打ったことがない。うん、ちょっと見ていいですか。ルパンは打ったことなくて、あとはこのブラッドだよね、ブラッドプラス、どっちかにしようかな。ぶっ壊れるのはどっち、向こう、こっち、あ、こっちの方がぶっ壊れる。おお、じゃあぶっ壊そう。じゃあこれにしましょうはい、初当たりを引いたら 50%、 その後は継続が約 70% 以上。 OK、 はいああ、パチンコのルパンの方に近いってことか、っていうことだよね。そういうことだね。もう雷雲がたまるね、これでね。赤がつ、たまったね。はあ、緑当たんない。ああ、はい、ああ、そういうことね。で、これがこっちの方がチャンスなんだよね。ってことだね。青チャンス。これは赤くする作業ということだ。
で終わり、うん、雷雲も22だし別の台に移動します。はい、なんとなく分かった。2台目でゲーム数が、35ゲームで投資が、5本です。5本です。なんで当たったのかはさっぱり分かりません。はい、ダメじゃない？あ、いけた。で、確定だ。はいはい。あんまよく分かってなくてすいません。逆にパチンコの方が分かるわ。なるほど。ほな、じゃあこれを貯めていけばいいってことだね。まあ、80だから大丈夫でしょ。嘘でしょ？あ、終わったんか。あとは藤子が出てくれやいいってことだ。
なんかシナリオ感半端ねえな。で戻し、あ、ボーナスから始まるのね。でまた2分1をクリアしなきゃいけないってことだ。よし、だいぶ理解してきたよ。ここでバトルに勝利すればいいってことか。ここが純粋に 50% なのかな。ここが純粋に 50%。 あで終わりだ、ね、理解しました、はい、はい、これが獲得枚数ですね、はい、ああ、まあ確かにね、低設定でもいけなくはない代だよね。ね。お疲れ様でした。さあ、やめようかな。なんとなく分かってる、もうなんかもう打ち切った感が。結局はこれはもう160までのチャンスゾーンを取れるか取れないかだけのハイエナが一番有効だってことだよね、これはね。なるほど。獣王懐かしいね。これってずいぶん前に出たやつだよね。だよね。はあ。懐かしいっちゃ懐かしいからな。打ってみようかな。ルパンから変わりました。結局打てずじまいだった獣王を今打てるとは。チャンリプがあって強ベルみたいなのがチャンスベルがあってチェリーがあってこれはチャンス目だよね、うん、熱いんじゃない？Thank you.
お、復活した。破壊ってそのまんまやね破壊。338ゲームで投手が14本です。サクッとしてるね。嫌いじゃないけど。復活した。302ゲーム、追加の投手があるんで23本目です。暑いんだろうね。あ、自分で狙うんだ。あ、はい。ものすごい違和感があるんだけどね。俺ら世代からするとね。押すのこれ。これシマウマじゃダメじゃん。
まあまあけど一応 AAT ART にも入ってるんでね。初期ゲームが決まってから始まるかな。一回初期ゲーム数を決める。あんまよくわかんないけど、でこれを売買していくわけだ。いやー二択は弱いよ。自慢じゃないけど。ドロップアウトとかそういうのはないんだね。もうこれを失敗するまでってことか。これ大事だね、ここね。これもこれは当たってるんだね。うん、オッケーってことだね。右からか中からだと思ってた。こっちからかな。あったね。あよかったよかった。これ結構夢ない？あるよね夢ね。240か。これは右でいいじゃねえか。おっあ、これがラストなんだね。これは取りたいよな。今までずっと右だったんですよ。どっちだろうね。右から行ってみようか。そっか、結構天と地の差だな。480ゲームと240ゲームじゃ。まあなんかこれだけで見せ場がここだけでできたみたいな感じになっちゃったけど、とりあえず良かったです。
これ夢あって面白いね、こっちの方がね。全部なった。なんだこれ。とりあえず。おお。おお。そういうことね。超えた。あともう1個で確定か、ね、でさっきのまたこのあれがあるわけだ。あーはいはい、はい、あもうすでに発動するんだね。まあなんか、まあ、これ以外見たいよね。あこれかわわわわわわああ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 あ、もうこれはここはもうスルーでいいだろう。ドリームっつも有名ないしな。かけて当たるんだよね人間ってそういうもんだよね。そっか、猫パンチの方がインパクト強かったな。あ、かけたらいいじゃん。これも溜まってるっぽいね。オッケーだよね。ゾウ、これゾウ、ゾウ、ゾウ、おい、おいこれはいい方だよね。で、これがリプレイじゃなければ、で、B 全部コンボになったから。もう一回ってこと。ああこれね。ああはいはい。なんかハーデスやってるみたいだ。ね、でまだ続くのこれも。ああなんか綺麗に終わってくれたね。ああなるほどなるほど、はい、うん、
これ今引く今のとこ引いときゃよかったんじゃないの。一応あればあるほどっていうことだよね、うん、おい終わりですね、はい、なんか演出的にねそして痛い、もう肩が94ゲームです。これはリセットされるの？されないよね。ああ。おお。すごいね。できたね。ああよかった。これはだいたい40か50。ああ、はいはい。エイリアンスキー
初の、まあ、要するにこれだよね。ね、なんか引いたな。リプレイか。惜しい惜しい。大丈夫だろう。どちらにせよ肉はね、肉じゃねえや、この獣のこれは獲得できるもんね。ギリギリだったな。いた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 、おお、ここここ、お、来た来た。でこれがまあ どれぐらいすごいのかはよく分かってないんですけど、音的にはダチョウよりなんか夢がありそうです。そういうことね。はいはいはい。あ、来た来た来た。フリーズの一種だよな。うん、減ってないもんね、これはね。
でトータル300ゲームで終わり。あ、まだあるのか。うわー、なんかリプレクセー、あ、大丈夫。この演出が怖いよね。あ、終わったかな。終わったね。なるほど。あ、トータル270って何？あ、獲得枚数ね。はいはい。はいはいはい。なるほど。ってことで250ゲーム乗っかったと。これダチョウの方が夢あるね。時間乗せとかもあるんだ。そんなもんだよ。3ゲーム、まあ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 大丈夫だよ大丈夫だよ大丈夫だよ。ああ、ちょうどいい塩梅なんじゃないでしょうか、時間的に。じゃあこれでここ抜けたらじゃあ終わりにしましょう。あの縦横モードに行くとまたチャンスがあるって感じなんだね。はい、じゃあとりあえずこの状態でもうやめます。じゃあせっかくなんで、あのもう一回りして、時間は時間なんですけど、だいぶ稼働が伸びてきた時間なんで、どんな風になったかなと。窓マギ2がすごい出てるんだよね。結構あの力入れてるホールさん多いですもんね、窓マギ2はね。あとはね、ハーデスとか凱旋とかこっちの方も結構気になったんだけど、こればっかりはいかんせんね、引き勝負なんでね。いいな、楽しさだな。あとはあの僕が打ってた台の後ろのサザンアイズC ではないね、うん、C は C で楽しいんでしょ、ね、あとはジャグラーコーナー、これジャグラーが一番安定してるんだよね。ただね、5時間実践の絵面がね、実践終了でございます。ですね、投資が、23本ありました。で、回収がですね2351枚ということで、
もう十分のプラスです。もう獣王様様です。ちょっとね前の、まあ、あの時の獣王っておそらくそんなにあんまりみんな、ね、座ってなかったんじゃないかなって思うような台なんですけども、今の新内機に比べるとやっぱ旧内機の方が爆発力があるっていうね。なのでサクサクと出てすごく良かったです。スロットスタイルという動画ではあまり負けてないと思います。はい、なので、次回ね出る機会ありましたらぜひとも適当な立ち回りして適当に勝ちたいと思っています。で、ですね、こちらの PS ブランド太田店さん、実はね今日収録日が24日だったんですね。24日の、土曜日だったんですけども、明日25日、一撃とそして DMM でのコラボということで総流という、企画をやるらしいです。で、PS ブランド太田店さん自体が、掲げているのが Here we go! Here we go! ということで GO! ということなので、皆さんね、何をイベントしているか分かるかと思います。まあ、そういうことがありますので、ぜひともですね、そういった日お暇があるようでしたらこちら PS ブランド太田店さんに足を運んでいただければと思います。その他、寝台情報などはホームページにありますのでぜひともそちらもご覧いただければと思います。というわけで次回のスロットスタイル楽しみに。